追いかけ生植物のエバンマシロです。立ち絵ってあるじゃないですか。これまで動画で説明してきた構図とか、パースとか、こういうややこしいことが、あんまり影響ないから、もうパッと見簡単そうに見えますよね。でも、重心が乗ってキャラがちゃんと立って見える絵って、意外と描ける人少ない気がするんですよね。とか、エバは苦手です。いくつかね、理由があると思うんですよ。単純に難しいっていうのと、難しい割に効果が地味というか、わかりづらいんですよね。なんなら別に必須でもない。ぶっちゃけ書けなくても、なんとかなるっちゃなる気がしますね。例えば、デザインを伝える絵で、立ち絵ってあるじゃないですか。立ち方が多少不自然でも、あんまりそこは問題にならないんですよね。むしろ立ち方に時間を割くなら、デザインとかに時間かけた方が、いいとまで言えると思います。なんなら棒立ちとかでも全然いいと思います。一方、一枚絵の依頼の場合は、動きをつけた絵、つまり重心崩したものを求められることの方が多いと思うので、重心整えるみたいなのは、そんなに書く機会もないんですよ。ただよ、こっからエヴァのめんどくさいところなんですが、ちゃんと立ってる絵って、キャラがそこにいそうな存在感みたいなのが出るし、立ち方にもね、やっぱり個性とかって出るじゃないですか。そのキャラらしく立ってる絵の方が、なんかちゃんと伝わる気がするんですよね。空を飛べる能力があるとか、特に理由がない場合は、基本万有引力に従う方が自然なわけじゃないですか。前に書いたやつだと、ネコスちゃんのデザイン、モデルは基本左右対称で作ることが多いので、デザイン段階で左右対称で書くことが、基本は多いと思いますし、そちらの方が合理的だとも思います。でも立ち絵は立たせました。で、ライブ 2D のモデルは左右対称で書いたんですが、最終的にはモデラーさんにお願いして、モデルの立ち姿は、こちらの立ち絵に準じてもらったり、コントラポストをつけてもらいました。その説はもう本当にお世話になりました。でも最近 V モデルも自然な立ち姿のやつ増えてきている気がしますよね。モデリングすごい大変そうなんですけど、やっぱ立たせるのって難しいし、で、大変な割に劇的に良くなるわけでもない。でもエヴァは大事だと思ってます。なぜならそっちの方が生きてる感じがするから。そんなめんどくさいエヴァに共感してくれるめんどくさな宿主のためにキャラをいい感じに立たせるポイントについて今回解説していきたいと思います。立たせるためには重心をまずは探す必要があります。で、重心ってどこにあるかというと、人体の重心はここら辺のへそのちょい下ぐらいにあると言われてます。それでね、これを活かすかと思いきや、一旦無視しましょう。立っているイコール各パーツの重さのバランスが取れている状態ということですよね。なので重いパーツを考えた方が分かりやすい気がするんですよね。なので体の中で重いパーツ、頭と腰、この2つを基準にします。で、胴体のところをカウントしないのは、胴体って必ず頭と腰の間に来るので、バランスにはあんまり影響しないんですよね。例えるなら、ダンベルのバーが重かろうと軽かろうと、この左右のバランスが影響しないみたいなイメージです。ちなみに人間の頭ってね、4キロから6キロくらいの重さがあるらしいですよ。だいたい M サイズのスイカと同じくらいらしいです。結構重いですよね。脳が詰まってればですが。で、手足はバランス調整役です。上皿天秤で言うと、最後に乗せるペライやつくらい。綱渡りで言うと、この棒くらい。そして最後に足と足の間にも印をつけておきます。これで準備 OK です。重心の測り方は、頭と腰の中心に点を打って、その2点間の中点から垂線を下ろします。何言ってんのって感じですよね。この絵の場合は頭と腰ほぼね上下にあって分かりづらいのでこのポーズでいきましょう。この絵の場合は頭と腰の位置関係が、こうなっていて足の幅がこんな感じになってますよね。これ大体でいいんですけど頭と腰の中心距離の中点がおおよそこんな感じで重心の位置になります。大事なのはこの垂らした垂線がこの水色の足の間に収まってることです。収まってればとりあえずは OK だと思います。このポーズも開いた足の水色の線の中に収まっているのでちゃんと立ってると言えると思います。で、この水色の右足側に重心が偏っているのでこのポーズにおいては右足が軸足になっていることが読み取れます。なのでこの人を転倒させたい場合はタッ
クルするとしたら、右足を狙った方が効果的です。基本的な理屈としては、頭と腰の位置を決めて、その重心をなんとなく見つけたら、そこに足の幅を収めてあげる。ということをすれば、姿勢としては成立するかなという感じです。それが収まってないとどうなるかというと、こんな感じかな。例えが悪いな。この帽子のせいかな、ポーズのせいかな、なんか間違ってるように見えないな。成立してそう。このポーズにおいては、本来立てないはずなのに立ててるから、イリュージョンとして成立してるんですよね。この、ポーズのやつは、ゼログラビティという技らしいです。普通の人であれば、このポーズしたら転んじゃいますよね。自然のポーズのために考えてることとしては、頭と腰は実は結構無意識にバランスを取り合っていて、例えば頭を倒すと腰は反対側に行くんですよね。よく言われるのはお辞儀するときに腰が後ろに行くってやつですね。これ実感する方法としてはすごい簡単で、かかととお尻を壁につけた状態でお辞儀をしてみるっていう方法があります。これ普通だったら前に倒れそうになると思うんですけど、もし仮にこれができてしまったとしたら、重力系能力者か、もしくは頭が相当軽い可能性があります。夢詰め込めるかもしれない。そんな感じで頭と腰というのは一連卓勝なんですね。お辞儀みたいに頭をずらした場合は腰でバランスを取ろうとするし、腰をずらしたポーズを取った場合は頭でバランスしようとします。座りポーズでも一緒で、頭と腰の位置関係から足の位置を示してあげれば、割と違和感なくポーズを取らせてあげることができます。手足も結構重要で、これでね、結構微調整ができるんですよ。この右下の図は、頭と腰の重心の赤線は足の水色の範囲から外れますが、片足を大きく右に出しているので、その分の重さで重心が足の位置に来ているっていうことが想像できると思います。なので、バの場合は、考える順番としては、まず頭と腰の位置を決めて、その後設置する足の位置。で、その後に手とかで微調整っていう流れが多いです。ここまでキャラを着陸させる方法について解説しましたが、自然なポーズを取らせるポイントとしてはもう一つ大事なことがあると思います。それは重心の偏りです。実は立ってる時って体重はあんまり左右均等になってないんですよね。電車待ちの人とかをよく観察してみるとわかると思うんですけど、大体どっちかの足にね、偏ってるんですよ。左右均等になるのは、ガイナ立ちくらい。あと気をつけとか。どちらかというと、そっちが例外側なんじゃないかなと思います。自然に立ってみるとわかると思うんですよ。割合はまあ6対4とか8対2とかいろいろあると思うんですけど、大体どっちが片方に寄ってるはず。立ってみてもよくわかんないという方は、足つぼをマットの上でやるとより感覚がくっきりするはずです。なので、ポーズを取らせる場合も、どっちを軸足にするかというのを意識すると、より自然な印象になりやすいかなと思います。それでもなんか、うまくいかない。例えばこんな感じで、どうしても傾いてしまうという時は、これ秘伝の技があります。それは、回転させることです。こんな感じで、重心を気にしながら、足首とか、腰を軸に回転させてあげると、いい感じに立たせることができました。デジタルならではですね。で、傾いてる方向がわかるってことは、もう反対側に回転させればいいだけなので、そうするとかなり調整しやすくなるかなと思います。ただ、ポーズの印象を変えたくないとかっていう場合は、足の方で調整するっていうことも有効かなと思います。きちんと立っていることは重要ですが、それよりもキャラクターの個性を表現することの方が、やっぱり優先度が高いと思うので、まずはキャラクターらしいシルエットや構造を取らせて、その後最後に重心の調整という順番にするようにしています。続いて、応用編です。今回は分かりやすくするためにあまりパースは考慮しませんでしたが、空間の中でこれを使えば、パースが強めに効いた絵にも活用できると思います。例えばこの爆心王には右足に重心がかかっていることが分かりますね。また重心が分かるようになると、これで動きを表現できるようにもなると思います。この場合逆に重心を崩してあげればいいだけですね。崩せばいいだけだから。整えるよりも崩す方が簡単。なんだってそう。でも整え方を知ってる方がやっぱ上手な崩し方もできると思うんですよね。重心というテーマで解説してきましたけど、結局は重さを表現するということだとも言えると思うので、これは人体に限らず応用できます。例えば仮にデュラハンにポーズを取らせるとしたらこんな感じです。
この場合、頭と腰の間に胴体があるという前提が崩れるので、胴体もバランスを考える上でのパーツになりそうですね。これに関しては右足側に重心が乗ってます。あとは、みんな大好き巨大な武器を持つ幼女。この2つ、どっちがいいとかっていうわけではなくて、これ載せるメッセージの違いかなと思います。左は軸側にカウンターウェイトをつけたり、持ち方的にも重心を意識した感じです。なので、しっかり重い武器を怪力で扱ってそうという印象です。逆に右側は重心がめっちゃ右側にあるんですよね。なので、重力に反しているから、なんか底知れない不安を感じたりしませんか？逆にそれが異能力系っぽいメッセージになったりします。こんなちょっとした演出の違いで無意識に伝えるメッセージが変わるというのが重心表現として奥深いところかなと思います。長々と話していたらタイムラプスを紹介する時間がなくなってしまったので、エヴァの立ち絵はビフォーアフターでご覧いただこうと思います。エヴァの立ち絵、ラフはこんな感じなのがこうなりました。ゆるい雰囲気がいい感じに表現できたかなって思ってます。大きな画像や表情集は Twitter、X のメディア欄にありますので、ぜひチェックしてみてください。あわよくばファンガードを書いていただけると泣いて喜びます。ということで、今回の動画は以上になります。重心手奥深いなと思ってもらえたら、チャンネル登録、高評価をポチッとしていただけると励みになります。今に聞いてみたいことがあれば、マシュマロで教えてください。それではまた次の動画で。バイバイ。一つのことが分かると、5個くらい分からないことが増えません？もうその繰り返しだよね。